いつも大変お世話になっております QCD 革新研究所の中村です。今回は損益分岐点解析とその活用法について紹介させていただくことにいたします。損益分岐点解析を行うためには準備が必要です。損益計算書の内容はここにありますが、売上、そしてですね、原価の中身を固定費と変動費に区別していくことが必要になります。そのためにはここに示したような表を用いて各費目ですね、要するに直接費と間接費の中身を細かく分けていかなきゃいけないですね。でよくですね、外注費は変動費だよっていうふうに言うんですが、固定化しているところは固定費にします。電力費なんかもですね、変動費だっていうんですが、固定的な内容は固定費、変動的な内容は変動費にするわけですが、値が大きい時にですね、これは改善の対象だなという品目に上がった時ですね、経費等々をつけてその内容を細かく区分して、そして改善に向けていくわけです。以上、このような解析が終わると、ここにあるような損益分岐点解析という図化をしていきます。生産販売量が横軸、縦軸が金額なんですね。そして固定費はこのグリーンのところ、変動費はですね、生産販売量にリンクする形で増加する、売上もそうですね。図の最終は右端のように損益計算書そのものになるということなんですが、損益分岐点というのはこの中身の経過を示したものということですね。したがってですね、ここで赤印に示した点がですね、損益を分ける点というふうになるわけです。損益を分ける点、ブレイクイーブンポイントというふうに言いますけども、これはですね、右上にあるような算式で計算すると簡単に求められます。この図を書いて我々が解析すべきことは何かというですね、先ほどの図を利用してですね、まず固定費を下げる対策はないだろうかというわけですね。そしてですね、変動費を下げる内容はないだろうか、さらには売上をですね、上げるような要因ないだろうかということで、ここに書いてある内容を徹底的にですね、検討するという利用法が損益分岐点解析です。損益分岐点解析には2つの方式があります。一つは費目を細かく見て解析する方法、それから全体を見てですね、大きな改善を図る方法があります。ここでは後者の方を紹介したいというふうに思います。これはですね、プロダクトミックスと言われる演習問題なんですが、判断ミスを起こしやすい例です。ぜひ皆様も計算を試みることをお勧めいたします。正解を得るには損益分岐点解析の図を正確に書くことです。不況になると一般的に赤字製品を切れということになるんですが、果たしてその判断が正しいでしょうかということを問う例です。極めて判断ミスを犯しやすい例ですが、ここにありますように図を書けば正確な答えが得られます。この例のように赤字製品を切ることが収益を失う例があるからです。もう一つ、固定費のいたずらに関する演習問題を紹介したいというふうに思います。工場ではよく使う指標に原単位というのがあります。トンあたりいくらとか個数あたりいくらっていう内容ですね。でここでは全くスポットですが、えらい安値のですね、受注が来た、果たしてどうしようかという判断です。これも損益分岐点解析を行うと正確な答えが得られます。この回はこの図のようになります。この設問においてはですね、原単位を設定したのは1000トンの時の状況なんです。したがって1000トンの時に全部固定費は回収しているということになるわけです。ということは1000トンを超えるとこれは固定費はゼロということですね。従いまして、それ以降の状況は変動費差額で利益が出れば取るということになります。ただしここで注意すべきは全くのスポットという条件です。もしこれを繰り返すと安値販売ということでダンピング問題が発生する危険が生じるためです。